をしようじゃないか、アイゼン宗介。一向に反応がないね。君の封印を解く鍵だ。まずは口の封印を解くよ。さあ、これで霊圧じゃなく口で応答ができるはずだ。そうだな、バカな。どうした、使える鍵はまだ2本あるんだろう。ここから出たいかい。出したくもないもののところに鍵を体に埋め込んでまで来るのか。お見通しってわけかい。さて、そんなところで本題だ。こいつに座って上まで運ばれてくれないか。着席の前に一度拘束させていただく。目も当てられぬうかつさだな。狂楽俊介、その椅子に腰掛けて外に出たところで私がソウルソサエティのために力を貸すと思うのか。僕らの利害はきっと近いところにあるんじゃないかと思ってるけどね。本当に面白い男だ。